ストリートチューンドカーの進化を問う日本唯一のアタックフィールド、つくばスーパーラップ。今までのあらすじを見てみましょう。ご存知、個性派うんちゃんと共に未知の領域を目指す辣腕チューナーたちが持てるノウハウをぶつけ合う。そして前年度までのベスト4に突入したのが神王と小山の MO5、 タイムは56秒918。そしてそのわずか数日後、ガイアックス燃料で走る謎の鉄の箱、すっとこどっこいの乱暴運転で準エボを追い越す56秒889。そして黙っていないのがこのおっちゃん、アマさん。草レーサー池田のシフトで地面に張り付くようにコーナリングするロータリーターボだが、なんと FR 最速56秒863を叩き出す。ご存知、 HKS パーツメーカーの意地をかけて最高の環境をエボ7に注ぎ込む。人、物、金、全てがぶつかった瞬間に驚異のタイムが出た。その数値は56秒814。そして調子に乗ったビデオオプションは常識を超えたストリートマシンたちを一堂に会して、よーいドーン。夢にまで見たスーパーカーレースは容赦なく大迫力。超える回想無制限マシンたちをねじ伏せる運転手はやっぱりどこかおかしい。なんと練習良識ともに一番上と一番下がコンビ結成。そしてスーパーラップは新時代に突入。2003年を突き破ってきたのはあの純王と小山が作り出したニューモンスターインプレッサー600馬力。ほぼシェイクダウンで58秒前半をマーク。ドライバーのオリドは興奮。そしてあのサイバーもエボ7を投入。その速さを支えるのはメーカーアペックスのバックボーン。こちらもシェイクダウンで56秒884。できすぎ。そして今シーズン最大の台風を巻き起こすであろうワイドボディ GTR は、昨年までの記録ホルダー飯田明と共に前人未到の54秒台を目指しスロットルを開け始めた。ただいまの記録56秒483でトップに立つ。それでは最新スーパーラップをお届けします。さあやってまいりました、つくばスーパーラップ、ね、はい。まあ山田、なかなかね、髪も綺麗になったね。なんで俺が山田なんだよ。おい山田、山田、おい、この企画は俺の企画なんだよお前ね。おいドリキン、俺とお前2人でお前2人の企画じゃねえか。お前なんかお前今日どうしたの、なんか消防車みたいな格好しちゃって。消防車、え、ああだからだよ、この企画は俺の企画だから。ほらよかった、ほらよかったな山田な、よかったよかった、お山田のスーツが新しくなってね。ほらよかった、よかった。仲がいいんだか悪いんだか、プロドライバーとしての意地をライバルに露骨にぶつけるビデオオプションお抱え運転手たち。今日も一日安全運転なんか気にしないですっ飛ばしておくれ。目標はつまり各クラス記録更新。そしてそのスーパードライバーを代表して俺たちの兄貴がそのテクニックを教えてくれるぜ。行ってみよう。懐かしいよな、なんかこういう写真がいいね、なかなかね。ほう、おお、いい男だべって感じだよ。まあこれはね、俺の幼き日の頃ってやつだから、まあおめえらに見せるには10年早いな。ラーマン100年早いよお前。え、これ俺んちの実家、これ鶏がいてウサギがいて、こんな家に育ったんだな俺は。はあ、これはうちのおふくろ、これ生まれたてのケイちゃん、ケイちゃんって言うのはうるせえ。うちのばあちゃん、もうとっくに死んじまったよ、もう20世紀に死んだばあちゃん、うん、生まれたてのケイちゃん、ケイちゃん言うな。まあこんな感じでね、車はね、俺が小学校ぐらいの時の親父が箱スカに乗ってたんだよ。でね、興味持ち出したのはこの中学生ぐらい、これ中学生ぐらいの時に親父の箱スカがなんか気になって車の雑誌を見るようになったら、クニさんが出てた。クニさんが、俺おばさんかと思ったんだけど、まあクニさんのヘルメットはね、代々こう俺はもらったわけだよ。これはこれね、世界広しというのも俺だけだよ。こうジェットヘルをかぶってた時のクニさんの最後のジェットヘル、最後のジェットヘルね。で四輪を引退した時の最後のフルフェイス、まあファンになったっていうか憧れだよね俺の。
その国さんに対してわあすげえなかっこいいな。でもその時ね、俺高校1年の時に免許取ってバイクでダックスで富士まで8時間もかけて行ったんだけど勝てなかった、あの人。でもね、初めて見た国さんが3位か4位だったんだよ。すんげえかっこよくて、そっからね俺は21からレースを始めるので、ね、レースを始めた時のはね、これだ、こっちだ、これこっから始めるんだよ俺。ヘルメットダサいな、二輪のメットだよこれ。知らねえだろおめえら、 B103 になんて。お前当時としてはスポーツカー、今言うとバカにする 1200cc 板バネ、鼻出た、ツインキャブ、たかだか1200なんだけど、結構いじってるっていうか、いじっちゃいけないんだけどいじってんだよ、みんなバランス取りして。でね、直線で180ぐらい出たよ。参加台数が280台ぐらいいたからね、この3人だけで。だから俺はすごいんだよな。さあ今月号のオプションビデオ、今回はですね FR FF4 駆、この乗り方をですねちょっとあの皆さんにお伝えしようと思います。では走り屋だったら大注目、兄貴の俺に受け子の始まり始まり。まずは FR 六条一馬が生んだタヌキの金玉八丁口走り、トカチンシルビア。タイムアタックの下準備はタイヤの空気圧、これ重要です。ちなみにこの日の音感は4輪とも 1.9 キロセット。まず FR の乗り方で一番大事にしなきゃいけないのが、このステアリングで曲がろうとしないことだよね。このステアリングがきっかけであって、あとは後輪駆動の後ろに、まあ、デフがついてるからね、そのデフを効かせながらアクセルで曲げるっていう、そういう乗り方をすると FR を 120% 乗りこなしたことになります。59秒8ユーズドで一周目早いね。59秒半だ。運転がうまいのかな。車は大したことないと思うけど。車は大したことねえよ本当に。それではドルギン先生アタック開始です。その気合の入った走りを盗み取ろうぜ。58秒2。おー最速最速、シルビア最速。まあこんなもんだようちが一番さあ岡ちゃん喜んでおります。8秒19ね。まあ湿度がちょっと高いからしょうがないんだけど、進入速度を落としちゃうと FR とかミッドシップのメリットがないから、その進入速度を合わせてやっだから、もうフットブレーキによってノーズの入れ方をコントロールしていくの、荷重移動をね。でフットブレーキを使ってノーズを入れてって、待って待って待って、アクセルをじわっと入れてデフをピクッピクッと効かせるの、アクセルのじわじわっていうので切ってターンして、クリップがついて、クリップについて逃がす方向で脱出方向に向かいながらアクセルを入れるっていうこと。そうすると軽いテールスライドを起こしながら FR っていうのはガーッとこうドリフト、わずかなね、本当にゼロカウンターぐらいのドリフトぐらいで立ち上がるのが一番早い。58秒19っていうのはこれはすごい大したもんだね。まああの俺もすげえんだけどよ山田よ、まああの一年も教えてやるぜ